スプレーアウトでの梅ちゃんとベロちゃんです。はい、イエーイ。今日はね、面白いゲーム持ってきました。はい。外国謎謎、外国謎謎謎謎、外国の謎謎、はい、オッケー。で、日本人なら絶対に答える、すぐ答えるって書いてあったんだよ。じゃあ余裕じゃ、謎謎得意だよ。オッケー、うん、じゃあ始まるよ。始まって。外国にいるのは外国人、はい、宇宙にいるのは宇宙人、はい、旗にいるのは何人？旗？畑？畑にいるのは？うん、5秒で5、ちょっと待って、畑にいるのは3、2、畑人。ブブー。いやだってそうじゃん、日本にいるのは日本人、外国にいるのは日本外国人。人参。イエーイ、正解。あぶね、あぶね。畑人だって。遅かったけどね。あ、いいよ。じゃあ、で、お四つ並べたら、それから現れたのは誰？もう一回、もう一回。点を四つ並べたら、それから現れたのは誰？うん。点、点、点、点。点を並べたら？うん。次に現れたのは誰？うん。点。え？え？んだ、え、日本人じゃないの。日本人。五。点を四つ並べたら次に現れたのは誰？点。三。点点。二。H。アウト。分かんないよ。答えは私読めないけど。天使。おお。点が四つ、天使。あともう一つ。おいよ。顔にあるカスって何？カス。顔にあるカスって何？諦める？諦めた。早い。全然わかんない。そばかす。そばかす。じゃあ最後ね。オッケーオッケー、最後。最後のね。いや全然わかんねえ。カキはカキでも、うん、フルーツじゃない食べ物でどんどん溶けちゃうカキってなんだ？アイスクリーム。はっ！え、あれは私でもわかるよ。ちょっと待って。溶けちゃうカキはなんだ？かき氷。うわー、正解。やばいね。ベロでも分かったの今。トジでも分かった、めっちゃ簡単。あー難しい、謎謎難しい。ちなみにね、うん、この謎謎のクイズは簡単レベルだよ。うん、はい。OK です。じゃあということで、楽しいと思ったらチャンネル登録と高評価お願いします。アディオスアミゴス。バイバイ。